休憩を解いて再開します。一般質問を続けます。通告2番、加藤達子君。議長7番。7番、加藤達子君。こんにちは。7番議員の加藤達子でございます。議長のお許しが出ましたので、壇上から一般質問をさせていただきます。それでは通告書に従って質問いたします。今回の私の一般質問は大きく3点であります。1、森林住宅火災について、1、森林火災や地震などによる住宅火災の対応について、2、旧田子小学校跡地の利用について、1、旧田子小学校跡地の利用について、3、選挙の時の投票支援について、1、投票支援カードについて、2、移動車両投票所について、1、森林住宅火災について、1、森林火災や地震などによる住宅火災の対応について、昨今の相次ぐ森林火災の発生は脅威を感じさせられます。また、能登半島地震の時のような地震による住宅火災なども発災時には大きな災害になってしまいます。そのため、日頃から火災に対する初動体制が大事になってくると思います。町ではさまざまな対策が取られていると思いますが、火災の場合、どのような初動体制になっているか伺います。2、旧田子小学校跡地の利用について、1、旧田子小学校跡地の利用について、町長は6月定例会の一般質問で、旧田子小学校の跡地利用に関しては何も決まっておりませんので、今何かをどうすることはできませんと答弁していますが、現時点での変更はございませんか。私は職業訓練や就職活動などの手助けになる場所や婚活イベントなど和みの場所があったらと考えていますが、旧田子小学校跡地利用の計画の選択肢の一つとしての可能性についてお伺いいたします。3、選挙の時の投票支援について、投票支援カードについて、選挙の投票時にお手伝いが必要な人のために投票支援カードを利用している市町がありますが、町ではそのような方にどのような対応をしていますか。また、投票支援カードの利用の検討をされたことはあるか伺います。2、移動車両投票所について、大総理の投票所に使われている根木の畑の公民館では、入り口に何段もの階段があり、投票の時に大変との声を聞いています。他の市町では移動車両の中で投票が行われているところもありますが、移動車両投票所の検討をされたことはあるか伺います。以上で壇上からの質問を終わります。町長。それでは加藤達子さんの一般質問にお答えをさせていただきます。まず大きな1点目の森林住宅火災についての1、森林火災や地震などによる住宅火災の対応について、町ではさまざまな対策が取られていると思うが、火災の場合のどのような初動体制になっているのか伺うというご質問です。森林火災や地震による火災に限らず、火災発生時の初動体制といたしましては、下田地区消防組合本部より火災発生メールが消防団の部長以上の個人メールに一斉配信され、地区担当分団が出動する形になっております。また、防災課の消防団事務担当職員には、合わせて電話連絡もございます。次に、大きな2の旧田子小学校跡地の利用についての1、旧田子小学校跡地利用について、6月定例会の一般質問で、跡地利用に関して何も決まっていないと答弁しているが、現時点での変更はないか、
職業訓練や就職活動や婚活イベントなどの場所があったらと考えるが、その可能性について伺うというご質問でございますが、残念ながら現時点においても、認定こども園の行き先が決定しておりませんので、跡地利用の件に関しては進展しておりません。次に、大木さんの選挙の時の投票支援について、1、投票支援カードについて、選挙の投票時にお手伝いが必要な人のために、投票支援カードを利用している市町がある。町ではそのような方にどのような対応をしているのか、また投票支援カードの利用の検討されたことはあるのか伺うというご質問です。町では投票時にお手伝いが必要な方に対して、受付で事務主任者が直接お声掛けをし、口頭で要望をお聞きして対応しております。当庁では、独居の高齢者の方が多く、投票支援カードへの記入についても負担に感じられる方がいらっしゃることから、まずはお声掛けによる対応を基本とし、現時点では投票支援カードの導入は検討しておりません。引き続き有権者の皆様が投票しやすい環境づくりに努めてまいります。次に、各国の移動車両投票について、大総理の投票所に使われているネギの畑の公民館では、入り口に何段もの階段があり、投票の時に大変との声を聞いている。他の市町では、移動車両の中で投票が行われているところもあるが、移動車両投票所の検討されたことはあるのか伺うというご質問でございます。大総理地区を一つの会場に統合する際、移動投票所の設置について話が出ましたが、二重投票や別人投票のリスクが高まると、名簿対象の方法に問題があるため、移動投票所の設置については難しいことを説明し、地区の理解を得ております。その代わり、投票者支援策として、投票所までの送迎を行っております。ちなみに、期日前投票については、この2年間、乗車についてはゼロです。当日の投票に関しては、平均4人ぐらいが乗車をされております。もし、隣近所で乗り合わせができるのであれば、期日前投票で福祉センターを利用していただければと思っております。以上、壇上での答弁を終わります。加藤田津子君。それでは通告書に基づき再質問を行います。1の森林火災についてですけれども、森林火災が発生した直後の数時間に被害を最小限に抑えて人命を守るために迅速な対応が要求されると思いますが、その中でも二次災害の防止、火を広げない、さらに避難経路の確保など迅速な連携体制が必要だと思います。森林火災が発生したとき、町での対応はどうなっているでしょうか。加藤さんは住宅火災について質問してますよね。森林火災が、はい、いいですか。じゃあ、防災課長。はい、防災課長。まず町の方の対応としましては、また火災の状況によってですね、また延焼がする可能性があるといった場合はですね、また町民の皆様に防災行政無線やラジオ、またはメールや LINE 等を利用してですね、周知をして危険を免れるように進めていくように考えております。加藤田津子君。最近次々に森林火災が発生しています。伊豆市の森林火災の場合は、山の中腹に水源がなく、鎮火までに11時間、48人が公民館に避難したそうです。滋賀県の森林火災では、山への消火のためにヘリコプターが出動していました。西伊豆町で森林火災が発生したとき、西伊豆町だけではどうすることもできない場合があると思いますが、ヘリコプターなどの県や国への要請はどうしていますか、お聞かせください。防災課長。まず森林火災などですね、大規模火災が発生した場合ですね、
まずは町の消防力だけでは対応しきれない場合は、まず最初に行うのが、町から近隣の志摩市へのですね、応援依頼を行うことになります。で、今現在、静岡県の自治体の消防組合と、静岡県消防組合相互応援協定を締結しておりまして、でこれにより境界線を越えて消防車や隊員などの相互応援が行われます。でその後火災の規模が大きく県の力では足りない場合は広域応援として全国から緊急消防援助隊が出動されます。でこちらは県知事から消防署防災庁長官に対し派遣の要請がされ消防庁の長官の指示によって全国の消防本部から部隊が集結となります。でまた大規模支援としましては志摩市からの要請を受けた県知事がですね、自衛隊に対して災害派遣を要請します。でこのような形で流れで進めていくような形になります。でまたヘリコプターの要請ということですが、こちらにつきましては基本的には静岡県が窓口として行われます。でまずは町から県へ要請しまして、その後県知事の指示要請により静岡県の防災ヘリや県内島町を所有する消防ヘリが連携して複数体制で消火に当たります。さらに大規模火災では県知事から自衛隊へ災害派遣を要請しまして、自衛隊所有の大型ヘリにより大規模な空中消火が行われるという流れになっております。以上です。加藤達子君。では、次の質問に移らさせていただきます。田子小学校跡地利用について、前回の他の議員の質問の中でも、田子小学校跡地利用の質問があり、そこで町長は文教施設の協議が終了していないのではというふうに言われています。今日の段階でも文教施設の進展はありませんという答えでした。文教施設の進展がなくても並行して田子小跡地利用について考える時期が来ていると私は思いますが、いかがでしょうか。はい、有効な共有施設でございますので、私も有効活用したいというふうには常々思っておりますが、先ほども申し上げましたし、加藤さんもご承知されているかと思いますけれども、文教施設の話が決定していない段階でもし行った場合、いつ文教施設の話が終わったのかということは当然出てきてしまうわけですよね。であくまでも、議会の方からはアラリアンと、2のA というのか1というのか分かりませんけども、旧田子小案というものに関しては、可能性はないというような意見書はいただいてはございますが、まだあくまでも文教施設整備委員会の中の答申がなくなったわけではございません。ということは一応候補地としては存在はしておるわけでございますので、決定していないときに、候補地として上がっているものに関して手をつけるということは私はできないというふうに思っておりますので、そのように答弁をさせていただいたものでございます。議長、7番。加藤達子君。では確認ですけれども、文教施設のことが終わるまでは、田子小学校跡地利用はないということでよろしいでしょうか。町長。ないではなくて、手をつけるわけにはいかないでしょうということで答弁をさせていただいております。逆を言うと、もう逆に議会の方としてはもう絶対そこはないんだという決定がされるんであれば、文教施設に関して田子小は議会としてないと決まりましたので、当局としてはその件については出さないという判断はできますけれども、そういったことは当然公式の見解ではないわけでございますので、まだ可能性としてゼロではないですね。0.1 かもしれないし、2かもしれませんけど、3かもしれませんけど、ゼロではないわけです。議長、7番。加藤達子君。承知いたしました。
いろんな使い道の中で職業訓練、資格取得の場所や婚活イベントなどの使用可能になればと考えました。既存の建物をフル活用していくことも西伊豆町の財政にとってもいいことだと思いますし、思い出ある学校を使用可能な限り使うことが望ましいと思います。町が空き家を活用しようとしているのと同じであると思います。そして多古町にある2台のピアノや備品の活用、木の椅子など座ることができない人が増えている公民館に貸し出しなどいかがでしょうか。町長。はい、ピアノってそのまま残ってるんですか。仮に文教施設の関連するものが来るんであれば、継続して使う可能性もあるでしょうから、その可能性がゼロということになった場合には、不要になりますので、どこかに引き取っていただくのかということは検討しなければいけませんし、逆にそういったものが有効活用できるんであれば、有効活用することも可能かというふうには思います。机、椅子などについて、もしご利用される希望があるのであれば、後ほど教育委員会の方とお話をしていただいてですね、町としても持っていて必要なものと、今そこに置いてあっても今後使う可能性のないものも当然あろうかというふうには思いますので、そこは教育委員会とお話をしていただければというふうに思います。加藤田子君。承知いたしました。次の質問に移ります。投票支援カードについて、西伊豆町ではお年寄りや体の不自由な方が投票所に来たとき、直接的な対応で支援を行っているとのことですが、A4 版の用紙の支援カードを設置することにより、介助する側の人がお年寄りや体の不自由な方に投票所へ行きましょうと促すきっかけになり、役目を果たしてくれると思いますが、いかがでしょうか。総務課長。はい、先ほど町長の答弁の方にもありましたけれども、西伊豆町としてはより対応しております。大体お手伝いが必要な方というのがほとんど介護者の方、ご家族や介護職員が付き添ってほぼほぼ来ます。その方が口頭でその時に窓口で要望をしてくれます。例えばその場でちょっと字が書けないので対応してくれますかとか、車椅子を押してくださいとか、それで対応しています。でそのおかげで細かい要望も口頭のおかげで細かい要望も聞けるので、かえって支援カードより口頭でお願いをしているので、全然その関係については口頭で問題なく進められているので、今のところは導入は考えていないということです。加藤田子君。議長7番。はい。承知しました。選挙の時、移動車両投票所について、うちの中に要介護者がいて、なかなか投票所に行くのが難しい場合もあるようですが、移動車両投票所が近くまで来てくれることによって、選挙への意欲、一票への意欲も上がるかもしれません。一人でも多くの人が選挙へと気持ちを向けてくれることが、明るい選挙への第一歩となると思いますが、いかがでしょうか。町長。はい、加藤さんの言わんとしていることはその通りだと思います。ただ先ほど壇上でも答弁をさせていただきましたように、誤った投票行動になると当然困るわけですね。本来は投票してるんだけども、そこの手続きがうまくいかなくて、同じ人が二重投票してしまうとか。ですので、あくまでも選挙の公平性という観点で、そういったものはちょっと、報道されてしまうような案件になってしまうので、それはできないと
いうことで、一応、地区の方とはすでに令和2年かなんかに、お話し合いをさせていただいて、移動投票車両というのはやらないということで、地区のご理解をいただいておりますので、やっていないということです。田塚さんの言わんとしていることは承知はしております。加藤田津子君。選挙の公平性のレベルが上がってくれば、対応が考えられるかもしれないってことでしょうか。町長。これはできるかどうか分かりませんけれども、今、マイナンバーカードがあるわけですよね。それを通じて、スマホから投票するとかっていうことができるんであれば、あえて移動車両なんかをやる必要もありませんし、立ち会い人のいないところに投票所を設置するということも不要になるわけですよ。ですから、そういうのもやれば、逆に投票の公平性とか、困っている方も投票できるし、別にベッドで寝てても本人の確認さえできれば投票ができますんで、あえて難しい茨の道を行くよりは、そちらの方が近道ではないかと、個人的には思います。ただこれがですね、システム的にできるのか、国がお認めになるのかは私の権限ではございませんので、何とも言えませんけれども、そういったことをやった方が投票の公平性というのは近いんではなかろうかというふうには思います。加藤田津子君。承知いたしました。これで再質問を終了いたします。7番、加藤田津子君の一般質問が終わります。暫時休憩します。